イケメン。うわ、なんだ、彼女が走ってきた。彼女いんのかよ。まあ私猫だから関係ないけどさ。うわー、歩きながらクレープなんか食べていいのね。ちょっと待って、カラスに取られてんじゃん、クレープ。飛んでったわ。呆然と立ち尽くす二人。笑える。あれ、ちょっと待って、私今嫌味猫だよね。いやー、ごめんなさい。カップルさんお幸せに。まるでした。失礼しました。